皆さんどうもピーマンです。というわけで今回プレイする PQ はこちら、04ですね。栽培マンの復讐をプレイしていきますよ。前回の実況でね、このドラゴンボールゼノバースの PQ 全てクリアいたしましたが、ですね、E ランクでクリアできてない A ランク以下でクリアしてるやつをね、再びまたやって E ランクでクリアしていきたいと思いますのでね、まずはこちらですね。初見では B ランクでクリアしてるね。なんでこれ B ランクだったんだろうな。ものすごく簡単そうな PQ になってると思うんだけど、どうしたんだろう、何があったんだろう、わからないや。まあ A ランク以上、まあ Z ランク取れたら一番理想的なんだけどね。 OK、 じゃあキャラクターはこれ孫悟空使っていこう。ゴッド2ね。超えた力見せてやる。見せてくれ。何でしょうかそれは。見せるべきだ。全部見せろ。エロい部分も全部だ。何を言っとるんだ。さて、やってきた栽培マンの復讐。成功条件は敵を全て倒すだね。ノーダメクリアしたいとこだけどね、数が多い。あー、これノーダメクリア無理っぽいな。数が多いね。よっしゃ、いこういこう、カモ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 。どうした、すぐ倒して。はい、もう極強いですから、ゴッド2ね。こちらね、ダウンロードコンテンツの、購入すると、使えるようになるキャラクターなんでね、最初からいるキャラクターじゃないので、使うためにはまずは購入してください。ちょっと待って、こっちにももう一匹いるよな。これ倒しとこうよ。はい、どこ行く、どこ行く。はい、はい、はい。はい、ごちそうさまです。ギギギギ。裸足の弦か、お前。思いっきり裸足の弦じゃねえか、お前。ギギギギじゃねえんだよ。さて、次はどっち行けばいい、こっちか。よっしゃ、行こう行こう行こう。ゴー、次へ、目的地へ、レッツゴー、ゴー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 。さて、やってきた。こっちか行こうか。コピーマンか、倒して。はい、ごちそうさまです。で、もう一匹いるな、後ろ。どこいる、いたいたいた、はいはいはい、はい、ごちゃんです。でもう一匹、あ、これノーダメいけるね。あ、ノー、まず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 い、はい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 、はい、ごちゃんです。あ、ノーダメいけるわこれ。もう敵いないでしょ、まだいるの。お、なんか乱入来たね。何体倒せばいいんだこれ。わー、結構多いじゃないか。ギャウじゃねえよ、急に出てくるギャウじゃん。わー、ちょっと待って、数が多いな。被弾一発浴びればアウトだしな。あ、待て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 、瞬間移動カメハメハ、よし行こう。はい、ドカーン、ナイスナイスナイス。あー、ダメだ、ノーダム KO がなくなった。嘘んだろ、行きたかったけどね、残念、一発浴びちゃったよ。まあでも E ランクでクリアできると思うんでね。はい、ごっつぁんです。まだいるの、グーゲーゲーゲーじゃねえんだよ、ずっと同じことしか言うとらんやないか。なんなの君、それしか言えねえので、次どこ行けばいいんだ。とりあえず岩山戻ろうか。うん、こっち行こう、こっち、そこ行こう、ゴー。まだ倒しそびれてるやつがいるのかな。そびれてるってなんだ、そこねてるね。戻ってきたが、ここにはない。こっちにも、あ、こっち行こう、小屋、小屋行こう、小屋を走れ、どこまでもどこまでも、ランラン、ランランルーランランルーラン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 、あらららん。おや、やってきた。さて、カイワレ大根はいるかな。なんだカイワレ大根って。キューコンマンだ。あのののののの、あのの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 。ちょっと爆発技持ってたら、すぐ倒せるかもしれんね、これ。悟空爆発技持ってねえからな、ウルターファイティングボンバーとかね。それできたらすぐいけたわ、これ。よし、相手を罰完了。それしか言わんな、君たち。グゲゲイしか言わんわ。さて、また3体来たね。あ、栽培マンだ。よし、カメハメハ行こうよ。ドカーン、誰もいないとこに撃つ。何これ、何これ、なんで俺行くの。カモカモカモ、やめて、ボコボコしないで、悟空をボコボコしないで。はい、ドカーン、ダブルキルかな。はい、ダブルキルでございます。あ、1匹倒してねえのか、まだ生きてる、全部倒したね。また出た、ゲーゲー、こいつこれしか言わねえな。さて、また岩山へ戻るのか。めんどくせえな、これ。岩山戻ると、また栽培マンが出てくるってこと？何体出てくんのよ。ねえ、そんな出てこなくてよくない？って思っちゃう自分もいるんだけどね。さて、戻ってきた。また乱入来るね、これ。何体だ？おー、なんだこいつ。何万？こいつは。なんだこれ。15万？なんだ、人工マン？あ、人工マンね。はい、ごちごちゃんです。で、もう一匹、ラスト。はい、グッバイ。フィニッシュ。あ、これで終わりか。結構な数の栽培マンを倒さないとダメなんだね。で、ランクは？
ごいじゃない。What？ ご飯くんの修行の成果ね。これで B ランク。いやいやいや、ちょっとランクが低いんで、これもう一回やり直しましょうよ。ランク A ランク以上でクリアしちゃいからな、俺は全部。ランク B か、これでランク B なのか。頑張ったけどね、もう一回リベンジ、やっていこう。どうしようかな。これも自分のキャラクター使った方がいいね。俺の得意な技、ウルターファイティングモンバーがかなり有効的になってくる技だと思うんで、この PQ は。爆発技あるかないかでだいぶ難易度が違ってくる。ノーダメでも十分いけるけどね。よしよし。じゃあ次は私が現在使っているオリジナルキャラクターでいきましょう。紫のね、体調悪いわけではないので。よく言われるんですけどね。君体調悪いって。あ、でもそういうわけじゃないんですよ。もともとこういう色っていう認識でお願いします。かなりの数のね、雑魚を倒さないとダメなのがちょっとめんどくさいとこだね。時間かけないようね。クリアタイムも非常に重要になってきますから。さて、カイワレマン。どん、どこ行け、どこ行け。のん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 、気が当たらないようね。はい。イエス、イエス。で、次、2匹目。はい、はい。よし。簡単到達完了。で、こっち行けるようになるのは分かったんだけど、もう一匹こっちにいるよね。カイワレマン。カイワレマン。われわれマン。割れてるマン。何かが割れてるマン。何か割れてるマン。はい、やっちごっさんです。ギギーじゃねえんだよ、お前。それしか言ってねえじゃねえか、お前。じゃ、ポト着地地点に行こう。ほー！急に、なぜ？急にフォー。どうした？テンションがおかしくなってきてるね。まずい、ガードまずい。ガードやめろ。はい、はい、ゲッチ。ギギーじゃねえんだよ。私の分、リスペクトから。で、もう一匹か、ラスト一匹。はい、はい、はい、ゲッチごっさんでーす。よし、ここまでノーダメ。で、また来るか。乱入ね。来たよ。よっしゃ、ウターファイティングボンバー。ドカーン！トリプルキルか？一匹のみか？あ、全部倒した？え？全部倒した？おわつ！あ、一匹しか来てなかったのかな？そういうこと？そうなの？知らない。一匹しか乱入してこなかったのか？すぐいなくなったけど。同時に3匹倒したという認識でいいのかよくわからん。パニクってるピーマン。パニクリ。パニクってます。イェーイ。いこう。荒野を走れ。どこまでも。傷ついても。いやーダメだ、これダメージ食らったことになるのか。嘘だろ。よし。うわ、これどうなんだ、ノーダメ判定なのかな。うわーちょっと待てよ。うわちょっと待って、気弾撃つんじゃない、奥のやつ倒した方が良さそうだ。あ、のわーダメージ食らっちゃった。嘘んだろ、もう乗られないから普通に倒そうか。うわーマジっすか。くっそ、今気弾一発食らっちゃったな。乗られで行きたかったんだけど。ほんでサイバーマン来た。あ、これで全部終わる。出た。よし。一気に3体倒したね。あ、これ3体倒してたんだね。自分の気がつかない間に。ウルトラファイティングボンバーで一気に3体蹴散らせるっていうね、気持ちよさ。快感だね。これぞ、快感。で、ここで乱入してくるキャラクターを倒せば OK だい。うん、こいつらだね。人工マンだ。人工マン、読んでいる誰かの声が聞こえてくる人工マン、グッバイ。ダブルキルか。はい、グッバイ。どうだ、これ E ランクだろう。A ランクはもらったろう。どうなんだ、あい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 、イエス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 、S ランク。即決着。あー、これもあるのか。攻撃命中率 80% もありましたからね。OK。今回無事クリアすることができました。ノーダメは無理でしたけどね。ノーダメならば今 Z ランク絶対取れてたと思うんですけど。はい、今回はこちらの PQ をプレイしてみました。初見では B ランクだったんですが、今回クリアしたことにより S ランクで取ることができました。最高にハッピーな感じでございます。次回の実況でもね、まあ、B ランク、A ランク以下の PQ をね、また E ランクでクリアできていけたらなと思いますので、次回の実況もまた見てくれ。じゃあグッバイ、また、ウォンウォン。